アビーに初めて会ったとき、僕がイラン人で彼がイスラエル人だということは知っていましたが、最初に話したのはバッハのことで、それほど世界共通のものもないと思います。マハン・エステファーニ、チェンバロ奏者です。私はアビー・アビタル、マンドリン奏者です。僕たちはイスラエル人とイラン人だから平和のために一緒に演奏しているということではなく、一緒に音楽をやるのはとても自然なことだったんです。もちろん新聞でいつも見聞きしている両国の情報とは違うものを世界へ発信できるのは嬉しいことですけれどね。ロンドンの文化的イベントのハイライト、ウィグモアホールのクラシック音楽シーズンの開幕イベントで演奏しました。最初に共演したのは去年の8月、ブリストルのプロムナードコンサートでした。初めて会ったのが確か当日の朝でしたが、すぐに意気投合しました。音楽を弾くよりもたくさん話をしました。それで話の合間に楽器を弾いたり、音楽についてのかなり深い話や人生について語り合いました。それでまた楽器を弾いたり、その後また話したり、とにかくすごく気が合いました。そこもう一回いい？いや、いい、分かった。僕たちのメッセージは音楽的なメッセージで、将来イラン人とイスラエル人だったり、イスラエル人とパレスチナ人だったり、さまざまに一緒に音楽を演奏するようになって、それがフランス人とノルウェー人の共演と同じくらい当たり前のことになっているというみんなの夢を実践しているんです。自分たちが生きたいと思う現実を生きているんです。チェンバロは音色がセクシーだと思います。こう言うと笑われるんですが、みんな音色を聞くと納得するんですよ。コンサートホールなどで演奏すればするほど、自分はマンドリン奏者で得しているなと実感します。コンサート会場ではマンドリンの音はとても新鮮に聞こえるんです。最も優れた作曲家たちというのは、自分たちが見たいと思う世界を思い描くんだと思います。和音を長調にするか短調にするか決めるのは何か特別なことのような気がするので、捉え方が広がります。一緒にやる時間が長くなるほど、どんどん面白くなると思います。まだ始めたばかりですから。鍛錬を怠らなければ、このひらめきは多くのことにつながる可能性があると思うんです。